大変お待たせいたしました。本日も東武東上線をご利用くださいまして誠にありがとうございます。ご乗車の電車、急行川越市行きです。急行電車の川越市行きです。次は成松に停車いたします。お出口は左側です。成松を出ますと和光市、朝霞台、牛木、富士見野、川越、終点川越下順に停車をしてまいります。